やそして標高の高いところは現在雪が降っています。そして夜になると低気圧が北日本を通過する影響で北日本は雪が強まるところも多くなるんです。また東日本関東甲信付近も南海上のある低気圧の影響で雨や内陸部では雪が降りそうです。そして西日本は西高東低の冬型の気圧配置が強まって西日本、九州の北部などでも雪が降って雪が積もるところもあり、ダジャレを今日の天気の移り変わりです。言いますね、今日の午前中は西日本は雨の降る多く、山沿いなどでは雪が降るでしょう。そして午後は東日本も雨や雪、また北日本も夕方頃から雪のところが多くなりそうです。そして夜は北日本は雪が降る。Understand, snow coming, snow, big snow coming, wow. Snow big coming, wow. 日付が変わって読めないということです。読めないと。中国、四国、吹雪。ご飯買ってくださいね。北海道、ご飯をキープしなさい。ご飯を、昼間で、朝のうち、昼間、金ねえだから。アウトなんだ。今日買いだめしなければ、もういい加減にして、お金を渡しなさい。お金があんの。いやまやくん、ほどがあります。帯広の市役所さん、警察さん。今日は全国的に雨や雪で北日本は雪、東日本午前中しかありませんわ。に雪が降るでしょう。いい加減にしてください。予想最高気温です。一回に済ませちゃいたいんですが、金をよこしなさい。仙台からそして九州鹿児島にかけて5度から10度の見込みです。週間予報です。明日の日曜日、山陰やそして中国、四国、九州、雪の降るところが多く、雪が積もる恐れがありますので。ずーずーしい。札幌から東京です。ずーずーしい。人の金で食っといて車だの。住宅だの。帯広警察署と帯広市役所と、JA 農協と、厚生病院さん。いい加減にしてください。私にお金を渡してください。たったの20万ですよ、月。見るから、実験。